うわ、深っ。めちゃくちゃ深い。めっちゃ深い。冷た。大丈夫。大丈夫。はい、隊長。めっちゃ天気ええね。まあな。右から来るんかな。ねえ。多分でも前線系やから。そしたら一人で。赤い杭がある、あそこに。なんかの目印やろね。境界線か。なんかこの辺林道がすぐ近くにあるんちゃうかな。
出ましたね。わおわお、激しい。Woo!